ろしいでしょうか。それではいきます。レディーゴー。さあ1投目、ナイスキャッチだ。さあ右に攻めのリトリーブ。じゃあ2歳と3ヶ月、久々のエントリーです。一歩でもキャッチできたら嬉しいな、楽しく頑張ろうねということですが、さあ1投目からもうキャッチした、2投目もキャッチだ。さあ今のところ2投パーフェクトで、ちょっとサイドのギャラリーが気になった模様ですが大丈夫だ。さあここでポイント確定。さあ第3投、これもいいぞ。これはどうだ。これもキャッチ。これはでも大丈夫だ。これを持ってかればポイントになるぞ。口の中には入っていたが弾いてしまった。さあここで集中力が切れたか。さあこれを持って帰らないとポイントにならないでしょうが、そうだ。これを持って帰ろう。時間はここで16、15、14秒。さあラストスロー間に合うか。10秒、9、8、7、6秒で投げた。これがラストスローはどうだ。さあこれは投げ手がな。さあ持って帰ろう。さあこれを持って帰ってポイント確定です。ポイントの方は17ポイント。